干潟で極上の食材が取れる。なんかやってました、ここで。なんかすごい人が手突っ込んでなんかやってますね。なんかドラム缶となんかやってますね。こんなところに前もあるの。あれですね、こんな大きいやつ。その時、あれなんか島の中から奇妙なものが。いつの正体はそれがうまいんだよ。ビル街だよ。これ高級食材のミル街ですよ。知ってた、もともとこんなんなんだって。貝殻だいぶはんでてるから。これだって貝殻なんて全くないじゃん。敵のいない島の奥深くに住むことを選んだビル街で、呼吸管は長く進化し、ついに